はい、それではね、こちらマイクロフランネルの、あやおりコットンチェックの、ね、紹介になります。でこの生地の特徴なんですけど、まずねこのマイクロフランネルということで、まあ、フランネルとかネルってね結構毛羽立ち感、本当にそこ季節感楽しめるんですけども、毛羽立ちがねちょっとなんか嫌だなとかっていう方もいると思うんです。私もどちらかというとすごくこう毛羽立ってる生地っていうよりは、こういったねこうマイクロフランネル系の生地の方がねどちらかというと好きなんですけども、じゃあマイクロフランネルってどういう、ことかっていうと、ちょっとねここ見ていただけるかな、これも実はねこう毛足が立ってる生地になるんですけど、すごくねこう繊細なんですよね。でパッと見のイメージでいうとこう温かみのあるこうコットン素材ですね。すごくこうフランネルみたいにこう通常のフランネルみたいにわーっといかにもこう毛羽立った感じではないんですよね。でしかもこう風合いもこう柔らかいっていうのも特徴で、通常の生地としてもねすごくね使えるんですよね。ドレープなんかもすごくね綺麗に出るんですよね。でフランネルってねネルとかって結構こう厚みのオックスを使ってる場合が多くて、結構こうごわついたりとかするんです。これはねもう通常の生地としてもすごくこうドレープがね綺麗にこう出ますので、こんな感じでね綺麗なドレープがこうできると思いますので、ぜひねその辺もねこう参考にしてみてください。で厚みもすごくちょうどいい厚みで、秋からねこう冬にかけてお洋服全般にねこう使っていただけるような、そんな厚みになります。本当にねこう薄すぎず厚すぎずっていったねイメージになります。はい、で次にね生地幅なんですけども、生地幅ねこう145センチありますので、洋尺もねこう余裕を持って使っていただけるんじゃないかなと思います。なんかね色面もねすごくこうベーシックなんですけどね、少しこう大きめのチェックっていうのもねこう個性が出てねすごくいいんじゃないかなと思います。このあや織りっていうのもねまた人気のカテゴリーなんですけど、結構ねシンプルに見えるんですけども、こだわりどころがね結構たくさんあるコットン素材のね生地になりますので、ぜひね、楽しい作品作っていただければなと思います。作品のご紹介をいたします。バルーンシルエットのワンピースを作ってみました。とてもね可愛らしく仕上がっております。こちらはまず襟ぐりはねノーカラーになっているので、とてもすっきりとして着ることができます。これからだったらねハイネックとかねインナーと合わせていただいても着やすいんじゃないかなと思います。でこちらバルーンシルエットになっているんですね。とてもね可愛らしいんですよ。これね広げるとこのようにね膨らみのあるシルエットになっております。でねここにも切り替えが入っていて、バルーンのシルエットをきれいに出すために、ね、切り替えもあるんだけど、それもアクセントになるんじゃないかなと思います。で膨らみのあるシルエットなんですけれど、割と生地がねこうしなやかな生地になっているので、このようにねこう、きれいな、ね、ドレープもできて、バルーンのシルエットも程よく出てるんじゃないかなと思います。でワンピースなので1枚でもよろしいですし、このように、ね、パンツと組み合わせていただいても暖かく着れるんじゃないかなと思います。で今回はこうしたバルーンのワンピースを作ってみたんですけれども、生地としてもこう柔らかくて仕立てやすいんですよね。ギャザーとかタックとかたくさん入ってるボリュームのあるタイプとかでも綺麗な、ね、シルエットで作れるんじゃないかと思います。ね、柄も大きめのチェックは素敵なので、こう、ね、その柄を生かしたシンプルなデザインなんかもおすすめになっております。ぜひ、ね、いろいろなアイテムで作っていただけたらと思います。